テレトビズテレビ東京与党担当キャップの横堀拓也です。去年までソウル支局長をしていましたが、今年から政治部の担当となりました。よろしくお願いいたします。さて今回はテレビ東京と日本経済新聞が2月25日から27日にかけて行った定例電話世論調査の結果をお伝えします。調査ではウクライナ情勢をめぐる日本政府の対応などについても聞いています。今回の世論調査はご覧の方法で行ったものです。まずは岸田内閣の支持率です。岸田内閣を支持すると答えた人は 55% で、去年10月の政権発足後最低となりました。前回1月の調査から4ポイント低下し、支持率の低下は2ヶ月連続です。一方、支持しないと答えた人は1ポイント上がった 31% でした。岸田内閣を支持すると回答した人に支持する理由は何か聞きました。自民党中心の内閣だからという項目が上昇し、支持する理由として最も多かった一方、人柄が信頼できるという項目が大きく下がりました。一方、支持しない理由についても聞いたところ、支持しない理由としては指導力と国際感覚と答える人が増えました。特に指導力がないと答えた人は15ポイント増え、最も多い 45% となりました。今回の支持率下落について総理周辺は、まん延防止等重点措置の期間が長くなっているので仕方ないと受け止めているほか、ある閣僚からはこのくらいの支持率で収まっていれば御の字だと、下落といっても依然5割台の支持率を維持していることに安堵の声が上がりました。また支持しない理由に関しては、岸田総理との関係が冷え込みつつあるとの指摘もある安倍元総理側からは、指導力がない 45% ってすごいねという声や、野党の日本維新の会幹部から有事のリーダーではないと国民も冷静に見ているという冷ややかな声も聞かれました。今回の事態を受け、次に岸田総理に優先的に処理してほしい政策課題について聞きました。優先課題として多かったのは新型コロナウイルス対策と景気回復ですが、今回の調査では外交安全保障と答える人が増えました。これはロシアによるウクライナ侵攻を受けて外交安全保障への関心が高まった結果とみられ、ある自民党議員もウクライナ情勢の関心の高さを実感していると話しています。今回の調査ではこうしたウクライナ情勢をめぐる日本政府の対応についても聞いていますのでご紹介します。ウクライナに侵攻したロシアに対して日本政府が今後どう対応すべきか聞いたところ、アメリカやヨーロッパと歩調を合わせ制裁を強化すべきだが 61%、 日本独自の外交をすべきだが 30% となりました。ここで日本政府が現在ロシアに対してどのように対応していこうとしているのか確認します。27日の岸田総理大臣の発言をお聞きください。こうした暴挙には高い代償を伴うことを示してまいります。国際社会はロシアの侵略により、ロシアとの関係をこれまで通りにしていくことはもはやできないと考えています。日本は G7 各国国際社会とともにロシアに対してさらに強い制裁措置を取っていきます。その観点から日本はプーチン大統領を含むロシア政府関係者等に対しても資産凍結等の制裁措置を取ることを決定いたしました。そして今朝発出された欧米諸国による表明では、スウィフトからのロシアの特定銀行の排除をはじめ、ロシアを
国際金融システムや世界経済から隔離させるための措置を講ずることとされています。日本もこの取り組みに加わります。岸田総理が述べたように、日本政府はすでに発表したロシアの3つの銀行に対する資産凍結や半導体の輸出規制などの経済制裁に加え、プーチン大統領個人への制裁や銀行決済網からのロシアの一部銀行の排除という追加制裁を表明しました。アメリカやヨーロッパと歩調を合わせて制裁を強化していく方針で、こうした姿勢は国民からも一定の支持があるとみられます。またロシアによるウクライナへの侵攻をめぐり、日本が難民支援などの人的貢献をすべきかどうかについて聞いたところ、人的貢献をすべきだが 70%、 必要ないが 21% となりました。このほかウクライナ侵攻が中国による台湾への武力行使にも波及しかねないと指摘されていることについて聞いたところ、波及を懸念すると答えた人は 77% で、懸念しないの 11% を大きく上回り、多くの人が日本を取り巻く安全保障環境への影響も懸念しているという実態が明らかになりました。今年は夏に参議院選挙が予定されています。それも踏まえて夏の参院選で投票したい政党について聞きました。結果はご覧の通りです。自民党がトップで、去年の衆院選で大きく躍進した日本維新の会がそれに次ぐ2位を維持しています。今岸田政権は新型コロナウイルスへの対応に加えて、新たにロシアによるウクライナ侵攻という大きな問題にも直面しています。ある自民党幹部は現在の状況について困難の時期と表現していまして、特にロシアへの対応は日本の長年の懸案である北方領土問題にも影響を及ぼしかねない状況です。岸田政権は今まさに正念場を迎えていると言えます。最後まで見ていただきましてありがとうございます。テレビ東京の経済ニュース、経済番組をもっと見たいという方は、こちらの画像をクリックしまして、動画配信サービス、テレ東ビズにアクセスしてください。どうぞよろしくお願いいたします。